富永ボンドラジオ思い出すあの教室のこんばんは。ボンドを使って絵を描く画家の富永ボンドです。今日は私富永ボンドと徳丸英樹がお送りします。よろしくお願いしま す。はい、言葉いきます。せーの、アートに失敗はない。流れるように作業家のように、それは問題を起こさないように、今でもすごく強く覚えているよ。赤い空を青に直された日は、あれは大問題だったんだよ僕にはね。現実が夢になってどっか消えていくような、美しい世界なんてこの世にはないんだって先生が。さあ、ということで今日は3月8日です。佐賀ではほとんどの県立中学校が卒業式と。あ、そうなんだ。うん、いうことで。で、長崎は来週のことが多いのかな。はいはい。という感じなんですよね。はい。ご卒業された皆さん、そしてご家族の皆さん、はい。おめでとうございます。おめでとうございます。まあいろんな卒業式、別れの季節ですけれども。うん、そうですね。ボンド君は、何やらビールを卒業するとのことですけれども。できんね。できん。あれでしょ、テレビでしょ。テレビに出てましたね、ご家族で。いや、あれ本当にプライベートで、ほうほうほう、福岡の新店長ば歩き寄ったら、はいはい、なんか声が聞こえてきて、はい、え、あの人ただものじゃなくない。そうだね。え、行けるあの人で、僕一人で歩いてたんですよ、はいはいはい、親族の結婚式の帰りで、うんうん、たらその買い物してたうちの娘たちが、はいはい、パパーって来たんですよ。あの人パパなのみたいな。なって、じゃあ行こう行こう行こうとかって言って、まあ某あの夕方の情報番組の方でね、はい、街頭インタビュー受けたんですけど、まあ、まさしくその卒業の時期でございますということで、うん、何から卒業したいですかって言われたんで、娘は宿題って言ってたんですけど、ああ無理だね宿題は。そう、ね、あと10年ぐらい無理、ね、今からなんなっても一生あるからね宿題なんてものはね。そう、ね、そう、で私はあの、まあ、ビールね、ちょっとなんですかね、まあ、お酒はだって飲むもんね、飲むし、ね、まあ、バーやってるので飲むんですけど、はいはい、量が ね、 そうよね、増えちゃったんですよ。もう増えた俺もね。え、なんだろうね、なんでた、なんかカレーに伴いそういうものレベルが上がるとやっぱ飲んでしまうんかな、かな。量は増えたんだよね、晩酌の量が増えるね。そうそうそう、1回の飲み会とかイベントで飲む量っていうのは減ってるんですよ。はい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 、そうね、リミットは下がってるけど、うん、なんか毎日のアベレージが増えて燃費悪い。どっちかってそっちが良くないよね。良くない、燃費悪いのでね。だからビールだったら、まあ、昔は1日1本とか飲んで寝てたんだけども、はいはい、今さほらライブ配信もやってるし、ね、4、5本飲むわけですよね。良くないと思って、まあ、ウイスキーに変えるかとか思ってるんですけども、はい、そういう意味でね。英樹くんは何かあります？卒業したいこと。そうね、僕もこれも、これはまあ僕もまさにちょっとアベレージが増えてきたから、ほう、日々の晩酌の量が、うん、卒業とまではいかないけど、そうね、減らすっていう。え、でも代替案ないと減らせなくない？まあ、いろいろ試した結果、うん、無理だったから。無理ですよね。そうそうそう、だってお酒の歌ばっかし歌ってるような、ばっかしじゃないけど、ハイボールが一番でもやっぱりいいよね。あ、そうね、うん、まあ、何の話をしても確かに分からないけど、でもまあそうだね、うんうん、卒業した方がいいんだと思います。ね、まあ、いろんなあの答えありますけど、試し試しね。そうですね。で、あの今週末ボンドアート創作ワークショップ開催されるというのを見ましたけど、そうですね、10日日曜日ですね、要予約なんですけども、うん、2日後なんですが、福岡市博物館でさせていただきます、うん、はいはい、うん、会費は2000円で、うん、今回対象年齢がございまして、うん、3歳から12歳かなり子供さんですよね、うん、子供たちですね。おうおう、これでなんか子供向けのワークショップを主催されてある企業さんにお声掛けいただいたので、もう、はいはい、まあ、すごいよ。でも100人ぐらい集まってるって言ってたからね。僕まだ告知してなかったのに。へ、すごいと思います。え、それはその、まあ、その3歳から12歳じゃないですか。はい、まあ、やることは一緒というか、一緒です、一緒です。ボンドアートを体験して作るみたいな、うんですね。あとうちの、 あの嫁さんが作業療法士っていう仕事をしてて、はいはい、それこそ認知症予防カフェとかやってるじゃないですか、うんうん、あの時もう体操とか頭の体操とか
やるんですよ、簡単な、はい、なんかその自由度の高いアート創作になりますんで、ボンドアートは、はいはい、なんか作る前にちょっと頭の運動をしましょう、体を動かしましょうみたいな感じで、体操をしたりとか、あとはほぐしてね、そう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 、頭をね、と僕はちょっとお話をしたりとかしますね、はい、まあでもそういった意味ではね、常識でガチガチに固まる前の子供たちですからね、はい、いろんな作風というか見れそうですよ。ですね。なるほど。これまだ参加はいけそうですか、どうでしょうね、今2日前なので、まあ、もし日曜日空いとるよっていう方、福岡行くよっていう方はですね、2部制になってますんで、うんうん、もしかしたら空きあるかもしれないんでね、じゃあちょっとチェックしつつですね、うん、そうですね、これどこ見たらいいんですか、多分 SNS で告知してますので、そちらの方から予約してください、ぜひぜひチェックしてください。で、あれだよね、うん、福井の個展から帰ってきたばっかりでしょ。そうそうなんですよ、福井、北陸の福井県、すごいね、うん、福井県に行ってきました。福井行ったことないや。ないでしょう、うん、ソースカツ丼とあとね、カニ、カニ、カニ美味しかったねまあそうだよね、はいはい、あの各地方地域の、楽しむ一つの、ね、うん、楽しみですか、ヨーロッパ圏っていうところがあってね、ヨーロッパ圏バリならんどっちけどヨーロッパ圏っていうお店、ソースカツ丼屋さんがあって有名な、あ、美味しかったですね。以上です。ソースカツ丼ってさ、うん、まあ言えばそのカツに、うん、カツ丼にソースがだーってかかってるって。あ、そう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 。うん、とんかつでソースみたいな丼ぶりっすね。でまたそのなんだよ、カツがね薄いっちゃん。薄いけど何枚ものっとって。あのビッグカツみたいな感じそこまではないっちゃけど駄菓子美味しかったですよ、はあ、でその福井市にある西武百貨店というところの、はいはい、まあ、1階でポップアップイベントをさせていただいたんですけど、福井に新幹線が開通するんですね。お、で駅に新幹線の新しい駅か今できてる最中で、本当は新幹線の駅開通に合わせて行きたかったわけ、はいはいはい、でもまだできてなくて、なるほど、うん、でもその西武百貨店の上にロフトさん、ロフト、ロフトができてたし、はいはい、若い子たちも多くて、やっぱりね TikTok 見てますっていう方多かったですよ。遠く北陸の地でも、そうです、嬉しかったですね。それでね、大阪乗り換えなんです。で大阪で乗り換えて特急で2時間ぐらい福井の方に行くんですけど、はいはい、その特急の電車がねサンダーバードっていう名前なんですよ。かっこいい。サンダーバードに乗って2時間行くんですけどこのサンダーバードが新幹線開通の影響で本数がぐっと減るんですよね。なるほど。だからね、なんでこんな撮り鉄の人おるんかなと思って、大阪駅からもういっぱい写真撮ってる撮り鉄って言われてる人たちがおって、ほんであのサンダーバード田んぼの中突っ切っていくと、田んぼの中にも撮り鉄の人がわーっているんですよねなんでと思ったらそういうことらしい。なるほど。じゃあもう終了間際というか、まさか減っちゃうから。そうそう、減っちゃうから。そうか、ね、結構貴重な機会をじゃあ楽しんできたよ、ちょっといろいろ、はい、北陸を楽しんできました。で今年またまあね、ずらっとスケジュール並んでますけど。そうなんですよね。一番近いのが、3月の27日から4月の30日までの久留米市のアクトカフェさん。ほうほう。あと4月はもう一個夢タウン久留米の三天狗屋さんでありますね。ほう。でそれから楽しみなのがね、うん、沖縄ですね。あ、いい。そう、沖縄も初上陸です、はいはい、4月23日から4月29日まで、ここは1週間ぐらいなんですけど、うん、デパートのリューボウ、うんうん、リューボウっていうねデパートがあって、はい、そちらの方でさせていただけることになっております、はい、いやなんか月に 2,3 回個展してる感じですよ ね、 そうだよね。楽しいですね。もうほとんど去年の中で行ったんじゃない、日本ぐるっと。いや行ってないって、まだ全然ですよ。あのね、仙台に行きたいんですよ。行ったことあります？宮城、仙台、宮城。あ、ありますあります。あります？一応ライブで行きましたけど。おお。まあ、でも本当ライブハウスしか知らない。あ、そうね。うん。牛タン。牛タン食べた。美味しかった。美味しかった。牛タン食べに行きます。もう食べに行きたいだけやんってなっとうけど、いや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 。去年行った中でどこが一番こう。うん、あ、ここは。いや去年はだから新潟ですよ。
もうイオンモール新潟南がすごすぎて、だからこうやって百貨店回ってるじゃないですか。その都心の百貨店もちろんいいんですけど、うん、客層が全然違う地方のモール、おすごい、もう全年齢層を網羅してるからすさまじいですよ。だからもう固まった世代じゃないもんね、うん、誰が来るか分かんないぐらいの。そうみんな来とる。みんな来とる。子供たちも美味しいですね。いや TikTok で見たことあるってで、お父さんお母さんにこう言って紹介してもらってみたいな楽しかったので、また新潟にも行きたいなと思ってますね。今年もいろんな冒険が目白押しですね。であと一個ですね、あの東京出店の話、うんうん、これねまだ全然決定じゃないですよ、はい、やんないかもしれないんですけど、うん、候補が浅草何その顔浅草って割とね、うん、どっちかっていうと若者向けじゃない、ではないよね。観光地なので海外の人多いんですよね、うんうん、なるほど。結構そのイメージとしてはさ、原宿渋谷、まあ新宿とか、うんうん、あの辺りのイメージ。なるほど、浅草かな。ターゲティングが海外か、海外で、だからグッズとか服とかっていうのもちろん力入れていくんだけど、はいはい、やっぱ僕が一番買っていただきたいものって A だし、まあそうですよね、うん、うん、それをバーンとやって、まあもちろんグッズとかアパレルも置いていくし、あともう一個ね、あのものづくり補助金の話してたじゃないですか。だからテキスタイルプリンターを導入するんです、はいはいはい、自社に製造ラインを作るとよりバリエーション豊富な洋服とかが作っていけるようになるので、そういったこう作る方も頑張っていきながら、ね、売るもんないとね、出店してもっていう感じなので、まあうん、作らないかんということです。もっともっと、まあ、見てて楽しいですね、いろいろあった方が、ね、そう。僕はだからまだ結婚式してないですけど、あ、はいはい、まあ、いずれしようと思ってるんですが、タキシードはマジで、ボンド柄、ボンド柄で作りたいな。おそのなんとかマシーンが来たら作れるかもしれないよね、生地ができれば。そうっすね、ポリエステルしか印刷できないんですけど、はいはい、生地はポリエステルもいろんな厚みがあるので、全面ってことでしょう。もうそれはもうボンドですよ裏地じゃなくて、はいはい、もろみえのボンドってことですよね、まあ、もしくは白のタキシードに書く直で。いやでもなんかそういうなんかオーダーメイドもできるやもしれないってことですね。そうですね、もちろん、はい、うんうん、それはできると思いますし、はい、楽しみなことばっかしでございます、ね、2024年。だからもう新学期というかその新年度もね、また始まりますから、そこに向けていろんな、そうなんですよね、早いね、早いね、もう本当早いね、3月も3ヶ月。この間明けましておめでとう言った気がするけどね。本当ですよねまあまだまだ今年長いので、えい、頑張っていきましょうということで、番組では皆様からのメッセージもお待ちしております。 NBC ラジオのウェブサイトメッセージフォームからお送りください。皆様からのたくさんのメッセージをお待ちしております。それではまた来週この時間にお耳にかかりましょう。せーの、アートに失敗はない。ナビゲーターはボンドで絵を描く画家富永ボンドと徳丸英樹でした。また来週。